っと、こいつが第六清掃への転移人やね。よし、早速中庭。おい、本当に大丈夫だろうな。だからもうピンピンしてますって。時が惜しい。とりあえず先に進みましょう。いいだろう。エルベシュ誘導、リベロー家の離宮の近くが再現されてるわけか。連中が用意した以上、何かの仕掛けがあるはずや。まずは行ける範囲を全て調べてみるとしよう。
下がれ。
っしゃ、次行こうか。
相手は悪かったな。影の王が告げる。これより先は無色の学びや白き翼を伴い文字盤に手を触れるがいい。これは奴からのメッセージか。しかし白き翼って。ええ、我が末のことでしょう。え？これは私の影のようなもの。本体は今も庭園にいます。力を取り戻した以上、このくらいの芸当ならなんとか。そうですか。それはそうと、この石碑はもしかして。ええ、影の王が作った領域に通じるゲートのようですね。そして門を通るためには特定の人物を伴う必要がある。各地に置かれた扉と似たようなルールかもしれません。なるほど。この先に行くためにはクローディア殿下に来てもらう必要があるってわけですね。ええ、そのおそらく他の石碑にも似たようなルールがあるはず。しかし光っていない以上、今はそこに入るしかありません。了解しました。それでは、私は庭園にいるので。さてと、一旦拠点に戻ることになりそうやね。クローゼに事情を説明して来てもらわないとね。
やれやれ、この程度。ごめんな。もうしまいにしようか。みんな行くわよ。そら、よっしゃ、次行こうか。これが真の実力や。もうしまいにしようか。下がれ。まだまだ未熟。もうしまいにしようか。みんな行くわよ。千の棘を持ってその身に絶望を刻み、塵となって無明の闇に消える。砕け、時の謎。
やれやれ、この程度。私は始祖様から聞きました。先に進むために私が必要になった。あった、話が早くて助かりますわ。すでに覚悟はできています。先に進むつもりならいつでも仲間に加えてください。了解です。準備が整い次第第六聖槽に戻るとしましょう。
これが真の実力や。影の王が告げる。これより先は無職の学びや。白き翼。無職の学び屋、まさに文字通りって。しかし悪い夢でも見てるような光景やな。ええ、まずは学園内を一通り探索してみましょう。建物は本校舎、クラブハウス、女子寮、男子寮、講堂の5つ、そして裏手に旧校舎の敷地があります。了解です。オートと同じく。はい、心。Thank you.
もうしまいにしようか。見ないよ。天下の回り者、時に失うことはあれど、巡り巡りて何時らの糧とならん。五万ミラ、我に捧げよ。さすればと。
しまいにしようか。みんなよ。
もうしまいにしようか。もうしまいにしようか。これで一安心ですね。もうしまいにしようか。Thank you.
しまいにしようか。Thank you.
力や。もうしまいにしようか。もうしまいにしようか。もうしまいにしようか。
まいにしようか。程度そこや
そら。シェイ。はっ。そら。これで一安心ですね。やっと来やがったか。え？え？あ、あんたたち。思った通り、鳩が豆鉄砲食らったような顔してやがるな。俺たちがここにいるのがそんな不思議かい？誰や君たち。俺見覚えないんやけど。レイブンっていうルーアンを根城にしていた不良グループだけど、なんでこんな場所にいるわけ？そいつは俺たちの知ったことじゃない。気づいたらこの場所に存在していた。さあ、どうやら俺たちは本物じゃないみたいだな。あんたらと戦わせるために誰かが用意した偽物だろう。セレストさんと同じ影の国に再現された人格。違うとすれば、再現したのが影の邪魔する気満々みたいやな。あんたらに恨みはないけど、どうやらそうするのが俺たちの役目みたいだし。だったら遠慮なく暴れさせてもらおうとするさ。あの赤毛野郎に散々しごかれた成果を見せてやるためにもな。赤毛野郎、アガットさんのことか。どうやら戦いは避けられないみたいですね。なんで俺たちがって気もする。これも何かの縁でしょ。手加減はいらねえ。全力でかかってこいや。オッケー、いいぞ。もうしまいにしようか。
実力ってことかよ。いやはや、君らもなかなかやりやん。いい勝負でした。本当驚いたわ。遊撃士になったみたいだけど、思った以上にやるぜ。エステルちゃんにそう言ってもらえるなんて光栄だね。いずれにせよ、これで俺たちの役目も終わりみたいだな。正直、本物の俺たちがここでのやり取りを覚えてるかはわからないが。まあ、また会う機会があったらよろしく頼むよ。言っておくが、すぐこの先で待ってるやつは俺たちとは次元が違うぜ。帰り討ちに会わないよ。になるか。しかし、すぐこの先で待つやつは次元が違うか。確かこの先って古い建物。ええ、数十年前に使われていた石造りの旧校舎があるはずです。万全の準備を整えてから挑んだ方が良さそうですね。お待ちしておりましたぞ。え？フィリップさん。どうやら和光土たちの守りを突破してこられたようですな。僭越ながら、ここから先は私めがお相手いたします。どうやらあんたも影の王に再現された存在みたいですな。ええ、その通りです。王太女殿下に刃を向けること万死に値すると知りながら、元王室親衛隊大隊長兼第一の守護者としてお相手を務めさせていただきます。まさかフィリップさんと戦うことになるなんて。大恩あるエステル様に刃を向けるのはいささか心苦しくはありますが、これも運命の巡り合わせ。どうか遠慮は無用に願います。うん、やるからには全力で行かせてもらうわ。しかし、あなたの経歴は情報部の調査で存じ上げていた。こうして退治してみると、なるほど、身震いするような剣気だ。そちらこそ、その華麗なる剣さばき拝見させていただきますぞ。わかりました。こちらも迷いはありません。第一の守護者。
みんなよ。Thank you.
やれやれ、やはり老骨ではいささか役者不足でしたな。よく言うわ。めちゃめちゃ全開だったやんけ。とんでもなかったわね。お見それした。まさかこれほどの腕とは。世辞は無用に願います。この先に待ち受けるのは私め以上の強者たち。さらなる覚悟を持って挑まれるがよろしいでしょう。わかりました。肝に銘じさせていただきます。それではこれにて失礼を。私めが消えたら次なる道が開かれましょう。どうか支援をくぐり抜け、無事お戻りになりますよう。やれやれ、とんでもない人でしたな。ええ、でもこれで次の領域への道、一度周遊道に戻って他の石碑を調べましょう。うん。
幸せの形は千差万別、その解釈もまた無限に存在する。
Thank you.